やあ、みんな久しぶりだね。レン君とさくらちゃん、相当大変なことになってるみたいだね。しかもかなり入り組んだ事態だって。そんなわけで、今日は僕と一緒にこれまでのお話の大事な部分を振り返ってみよう。このお話の主人公は、しがない小説家の蓮見蓮と、シンガーソングライターの大崎さくら。さくらちゃんがバイトをしている CD ショップに常連として来ていたレン君。ひょんなことから2人はお互いを認識して、そしてよく行く公園が一緒というミラクルも起こっちゃって、会えば話す関係になるんだ。さくらちゃんは何度もレン君と会ううちに、どんどんレン君の不器用さとまっすぐさに惹かれていく。そしてついに、さくらちゃんの頭を悩ませていた、ストーカーにつきまとわれているという相談をレン君に打ち明けた。そのストーカー事件をきっかけに、レン君とさくらちゃんの距離がぐっと縮まり、そして付き合うことに。それから1年の月日が経過し、平穏な生活を続けるレン君とさくらちゃん。だけどある夜、2人の日常を大きく脅かす事件が起きるんだ。さくらちゃんが流星群を一緒に見ようとレン君に電話をして、そのまま失踪してしまうんだ。時を同じくして、レン君の住んでいる部屋に出現するようになった不細工な猫。レン君はさくらちゃんがいなくなった寂しさを、時々部屋に入ってくるブス猫ゴメスと話すことで寂しさを埋めるんだけど、実はそのブス猫の正体は流星の力で姿を猫に変えられてしまったさくらちゃんだった。さくらちゃんは親友のお金持ちみちこちゃんに協力してもらい、人間に戻りレン君と再会する方法を考える。レン君との物理的な距離が近づくほど猫化が進んでしまうというみちこちゃんが立てた仮説をもとにいろいろ考えるけど、うまくはいかなくて、仕事を続けながらさくらちゃんのことを思い続けるレン君。そしてゴメスではなく人間としてレン君の前に立ちたいさくらちゃん。それぞれの思いを抱える2人に転機が訪れる。10月31日ハロウィンの日に仮装をしてテーマパークを訪れていたさくらちゃんに声をかける男の子が。さくらちゃんはみちこちゃんに教えてもらったナンパ撃退法ツンデレならぬツンデレを実践するけど、その男の子は他ならぬレン君だった。ハロウィン事件以降、みちこちゃんとさくらちゃんはレン君に対して好意を出さない。つまりレン君の前でツンデレ化しておくということが猫化を防ぐ策だと結論付ける。でもツンデレ化の縛りは、せっかく人間の状態でレン君に会えるようになったさくらちゃんに大きな負荷をかけてしまうことになるんだ。それは本音やレン君への気持ちを素直に表現すると猫化してしまって一緒にいれなくなっちゃうってこと。みちこちゃんはさくらちゃんをレン君の部屋に送り込んで、ツンデレを軸として様々な検証を行っていくことになるんだけど、レン君の友達のはじめくんも巻き込んで、事態はさらに混乱の一途。この2人どうなっちゃうんだろう。